三国志8、リメイク。情勢の問題など無視してほとばしるパッションに抗わず東博との結婚を強行した我らが田中。東卓の孫娘との結婚に怒り狂う炎症が攻め込んでくるも返り討ちにし逆進行。さあ今回も勢力拡大やってくぞー。でお次は蘇樹を攻めたいけど曹操劉備と同盟しててなかなか厄介。京を攻めたいが曹操が援軍に来ると総勢10万超えの大きな戦いになりそうだぜ。しっかり準備してから戦いに挑みましょ。だな。戦力強化のため演技殿の町外れの賊を実行。賊とお話しして説得しました。賊という名の兵士5000ゲット。そして季節は巡り、配下の下遊がなくなりました。せっかく仲間になってうちのエースになりつつあったのに、延命の処置最優先にしてれば。さらば下遊、フォーエバー。予定外の下遊の離脱、他都市から猛将たちを呼び直して再編だー。幸いにも顔料文集とかの猛者も仲間になってるし、次のエースたちに期待だぜ。顔料文集、名品あげるから今後ともよろしく。この二人は新入りだから最前線は忠誠が心配。まあ金はあるから地道にプレゼントだな。で余った戦略ポイントで何かできないかと韓国見たら、蘇樹相手に各先生がいけると判断。マジか、3都市ある蘇樹を併合できたらもう敵なしだぜ。おそらくうまくいくことでしょう。じゃ実行者新鋭から芝居にしたらどうよ。やめておくべきです。なんでだよ。まあ各先生が新鋭ならいけるって言うならわかった。新鋭よ、蘇樹に降伏を勧告してこい。申し訳ございません。やっぱダメじゃねえか。宴会お買い物などして3ヶ月後。戦いの準備で兵士などを輸送。最低限の防衛戦力は残して全てかき集めるのだ。余ったポイントで破壊工作で嫌がらせも実行。大して削れねえけどやらないよかましかな。そして準備万端季節は秋。難費20万集めたぞ、戦の時間だー。援軍も呼んで大攻勢をかけるぞー。難費から9万、上等から4万、合計13万だー。敵は蘇樹だがおそらく早々の援軍が来る。苦戦は必死だが頑張って勝利をつかむのだ。三軍の設定芝居を押し、編成のミスはないな、いざ出陣だー。そして毎度編成をミスるレイムは今回もやらかす。今気づいている君は名軍師だ。そうなの？敵を打ち払う。やっはー、行に乗り込めー。さて芝居の話では敵援軍は4日後に到着する模様。こっちの援軍も同じタイミングで来る。出てくる場所にもよるが敵が合流する前に何部隊かは叩いておきたいぜ。部隊配置は全員固めて、行動順番が早いのを前に並べてみました。初期配置森の奴らは伏兵状態になるみたいだな。使い方とかようわからんが。今こそ我らの力を示す。それでは過去一の大規模合戦、開戦。そして開戦と同時に芝居の記載ローコが発動。戦意下げチート入りまーす。伏兵状態だと奮起コブが発動できないの地味に不便。まあ隠れながら AAO するわけにもいかんし。姿現して素直に鼓舞しましょ。伏兵はお試し程度にしとこう。で姿を現した田中軍に蘇樹軍が攻撃開始。櫓を守る兵が範囲外に出てくるとは愚かなり。で隠れてた芝居で伏兵攻撃。どうやら伏兵だと奇襲効果がつくみたいだな。45% の確率で強行効果。ナイスヒット。よし敵が固まっている。強運、突撃だー。一撃5000ダメ、さすが強運。各先生も伏兵してたので放越に奇襲。こっちも強行入ったな。使い方次第では伏兵も有効な手段だ。さらに畳みかけんと顔料が通常攻撃すると一騎打ち発生。強行してる最中なのに一騎打ち、ビビってるならやめとけよ。もちろん顔料の勝ち。戦意上昇あったーす。小出しにしてきた敵戦力を一方的にボコるだけ、今のところは順調だな。ってあれ？検証あんた兵士少ないんだけど、安定のやらかしー。1万かと思ったら1000じゃった。まあ一回先方で治療できるから、全くの無駄ではないか。糸かなし。鳥又中を完全回復。気を取り直して義兄弟巨著が乱撃でモブたちを攻撃。モブ言ってやるなよ、知らんやつだけど。4日目に入り両軍の援軍が到着。うちの援軍は可否能筆頭におなじみ賞金火星、動けるデブ横領と地味に有能な観光。援軍4万、合流詩人を引くぞ。敵援軍は猛将加工トンが見えるぜ。曹操もやっぱ来てるねー。攻撃防御400超え。援軍だけで約10万、戦況は優勢だったけど兵力差が一気にひっくり返った。蘇樹もおる、蘇樹軍援軍も同じとこに来てるみたいだな。戦力を分散させずなるべく撃破するぞ。櫓の攻略を急げー。芝居が肝順を撃破。
群衆もモブを撃破。漢字の変換がめんどくせえ奴がモブらしく見せ場なく退場。顔料も群衆と連携して反将を撃破。そこそこ有名な猛将だけど何もさせず終了。で5日目に入り加工トンの記載が発動。不当不屈、周囲戦意が上昇する超厄介な記載。芝居は回戦時に1回下げるだけだけど、こっちは毎ターン上がるからほんと強い記載だよ。曹操軍が一気にこちらになだれ込んでくるかもしれん。援軍合流急げ、陣列を敷いて迎撃準備をするのだ。敵を回り込ませない横に長い陣列を敷いた。そんな中曹操軍の右近が突出して出てきたので、徐行が反撃を食らわない猛突でドーン。猛突、それは相手をひとます飛ばす。猛突おかわり入りまーす。巨々の一撃で右近さらに飛ぶ。おまけで芝居の劣化もどうぞ。こうして反撃も許さず一方的にボコっては行軍で下がるを繰り返される哀れな右近。残り百数機になり最後は各先生に特攻して自滅。集結する敵軍の前に飛び出した愚かな男の末路。いい感じの布陣が完成したので櫓に攻撃開始。異形数合わせの集合。貴様なら敵の初撃を食らっても一向に構わん。ひでえ。そして必殺。田中が打ち。微妙に破壊しきれてない。連携してたら一撃だったかもな。足りない部分は顔料群衆でサポート。こいつらなら戦前に行っちまった下流の代わりを任せられるぜ。そして櫓を破壊した田中たちに、記載混合笛を発動した総陣が襲いかかる。うわこいつ防御力438もある。何が混合笛だ、連撃だ、やったれ応用。与えたダメージ600程度、食らったダメージ約2000。って反撃でがっつり負けてんじゃねえか。あいつ硬すぎ。ここはもう少し有利な戦況に持ち込みたいところ、うっかりミスで兵力戦の策略スイッチ検証策略を発動するのです。自分でミスっておいて策略スイッチ呼ばわりで草。敵の戦意を下げ戦法を使えなくして一気に叩くぞー。行きそそう。で駆け込んできた加工トンに群衆がぶつかり猛将バトル。戦法なしでも普通に強いな。加工トン総陣に貨幣の徐行ではろくなダメージを与えられない。反撃を食らわない劣化で燃やせー。炎上ダメージにも期待。さらに先方で攻撃したかったけど、ここで順育も行きそそうを発動。今度はこっちの戦意が低下。群衆突出させすぎたか。さっきうちらが右近ボコった時みたいに、今度は群衆がボコられちまってるぜ。少しでも敵の数を減らさねば、巨々、曹操軍を焼き払えー。ギリ戦意低下班以外にいた巨々の劣化。加工トンがいる限り敵の戦意が上がり続け厄介だ。賞金、連射で少しでも兵を削り取るのだ。あ、蘇樹家臣の心配が来た。あいつ旧兵か。急将レベル3で兵力も1万と多くて厄介。で蘇樹1万5000も来たか。そしてさらに追い打ちで順育と信憑の弓攻撃を食らい、ついに群衆撃沈。使い1日で何回攻撃されてんだよ。こんなん誰も耐えれねえよ。ここは数合わせ集合をもっと前に出せばよかった。そしてお友達群衆をやられ顔料がおこで戦意アップ。よし敵が3部隊並んでる。芝居、やったれー。軍師なのに牙にまたがり突撃。もうこいつ猛将の類だよ。今だ超運、敵の背後を焼き払えー。加工トン総陣を炎ではめて焼いちまえ。うわ加工園までいるじゃん。曹操軍、お前ら援軍ガチすぎん。でこちらはすごい顔の信憑に、各先生が追加のファイヤーをお見舞い。いい感じに敵軍が燃え上がってるぜ。そしてついに曹操が動く。通常攻撃で2600ダメ、反撃が260だけってお前硬すぎ。だがうちの田中も負けてない。3連携通常攻撃で僕順を一撃粉砕。火ダメ153、こいつもいよいよ化け物じみてきたぜ。うおー、文集の敵いや文集撤退しただけで生きてるからな。顔料渾身の一撃で加工トンに突撃。お、総陣炎症ダメージ入った。そして燃え盛る炎の中から顔料に罵声。消火活動をしろよ。さらに炎から飛び出した加工トンも罵声。悪口はいじめですやめなさい。そんな顔料を反砲が吸収、10% の確率に過ぎないのに顔料は混乱。もうやめて、顔料の戦意は5だけ。なのにさらに罵声を浴びせる利点。顔料の戦意が0になった。曹操を殴ると反撃が痛すぎると思い、乱撃で加工園狙いで巻き込み攻撃したらやっぱり反撃の方が痛かったけん。こいつら強すぎんか？弱い奴はしっかりダメージ通る。やっておしまいなさい。雑魚ちまちま削れ。応援の自動編成だったけど、しっかり救兵で来てくれた急将賞金の範囲攻撃。一撃4500、ナイスー。
群衆撤退に怒り戦意高かったのに、戦意ゼロまで追い込まれた悲しき顔料落ちろ。戦意は戻らんが混乱は治ったぜ。そして炎症でボロボロになった新兵を連撃で芝居が撃破。もうお前軍艦やめて武漢になれよ。新兵さん、ものすごいお顔されてます。新兵がお亡くなりになりました。なーむ。で背後から敵君主の蘇樹を趙雲が連撃。兵数の多い二兵は厄介だからしっかり数を減らしてやれ。各先生も蘇樹に連撃。がっつり燃えてるしこのまま蘇樹は封殺できそうだぜ。しかし敵軍背後を取ってた趙雲に、曹操が駆けつけ連携で撹乱攻撃。趙雲相手に一撃3600、このオフさん存在がチートだぜ。でうちのチートも負けじと汽車で燃え盛る蘇樹を狙い撃ちして撃破に成功。これが乗馬教室に通った成果だ。無事敵君主を撃退。してそういやこいつ理不尽に総国になってたな。うちの動けるデブ、頑張って加工トン相手に奮戦しております。与えられるダメージは少ないが、加工トンもだいぶ弱ってきたな。そしてちまちま削り続け最後は観光が加工トンを撃破。ガチョーン。これには思わず加工トンも昭和のギャグを披露。こらこら。曹操様には受けなかったようで怒りで戦意がアップ。さっきは乱射で大活躍だった賞金、今度は劣化で敵軍背後大炎上。火の海で偉いことになっております。そして炎と敵で身動き取れなくなった趙雲。兵士の数も少ないのにこれは万事休す。仕方ないので嫌がらせで早々に意味のない罵声だ罵声を叫ぶ趙雲、なんかイメージに合わねえな。結果罵声を浴びせられた早々に殴られて撃沈。捕獲されなくてよかったぜ。まあ趙雲は名馬持ってるから大抵は平気よ。こんやろう、よくも兄者を。そして激おこ1200になった田中の必殺技がうなる。どうやー、車がかりだー。一撃で1万2000人が消し飛んだ。てかこれ副将の高孫さんの技だけどね。連携なしでこの威力、マジ恐ろしいぜ。で勢いづく田中軍、可否能が突撃して順域を撃破。総大将の順域を倒したことで大幅に戦意ダウン。応用もとどめのファイヤーで釘を撃破。これで蘇樹軍の防衛隊は残り2部隊。よし策略ゲージが溜まった。策略ボタン検証をポチッと。総目開閉。やっはー、これで敵は1日動けん。ボコレ、ボコレー。賞金、心配にとどめを刺すのだー。予測ダメージでは心配の兵力はこれでゼロ。でもちょい残る。なんで？猛将角が半方に突撃しこれを撃退。家角先生は我が軍最大の知力の軍師です。おー、曹操軍ぶっ転がしておぼろぼるでおー。怒りマックスの田中、本能のままに利点に連撃。そして捕獲。そして最後は燃え盛る炎に横領が飛び込み心配を撃破。曹操と加工園は倒せずじまいか。奴らは硬すぎだから深追いはやめとくよ。さいですか。よしこれで敵防衛部隊は壊滅。勝ち時を上げよ。かーったどー。皆の者、勝ち時を上げよう。敵武将はいっぱい捕まえたけど国が健在だし仲間にはならないかなと思ったら反将と利点が仲間になった。これはラッキーな誤算。先行 MVP はもはや定番の田中。悲しくも4万の犠牲を出してしまいましたが、15万の軍勢を打ち倒せました。感動した。蘇樹曹操もこれでかなり弱体化できたぜ。城に戻るとこっそり長路が滅亡。流亡軍に降伏した模様。では難敵蘇樹曹操連合を倒したところで地図で今後の戦略を練りつつ今回はここまで。面白かったと思っていただけたら、チャンネル登録高評価、よろしくお願いいたします。励みになります。強敵曹操と相対しその身をもって強さを知った田中、強者はびこるこの乱世を平定することができるのか？気になる方はチャンネル登録がおすすめなんだぜ。ではまたお会いできることを願って。じゃ、またねー。